愛知県のアデラの七滝です。宝来寺山から151号線を挟んで右側にあるアデラの七滝、これは七段の滝があることからこの名がついたといいます。アテラの七滝はやや斜めになった岩肌をですね、優美に連なってその水が流れ落ちるんですけれども、とても上品な印象でした。2番目と5番目の滝壺には石が水に回されて岩を掘っていくというその凹穴がですね、7メーターの深さになっているというんですね。